It is widely believed, and Wikipedia English writes that in the biblical book of Genesis, Cain and Abel are the first two sons of Adam and Eve. Cain, the firstborn, was a farmer, and his brother Abel was a shepherd. The brothers made sacrifices to God, each of his own produce, but God favored Abel's sacrifice instead of Cain's. Cain then murdered Abel, whereupon God punished Cain to a life of wandering. Cain then dwelt in the land of Nod, where he built a city and fathered the line of descendants, beginning with Enoch. Mr. Divine Truth One, however, has got a quite different idea about who Cain is, and it is my pleasure to introduce all of you here in this video, with his special permission, his theory about Cain, that Cain is conceived by Adam and Eve, and therefore he is also a hybrid or half God and half a human. He also claims that Adam was created by true God Elohim, and it represents all humanity, and Seth is a human lineage of all mankind, and he was not conceived by Eve. アダムとイブの息子、それがカインとアベルということになっています。が、神々の世界はそんな単純なことでもないようです。 Divine Truth One さんはこうしたありきたりの説に対して、聖書を解読することによって別の説を唱えています。つまりカインはもともと男でもなく女でもないアダムという神と、その神から作られたイブとの間に作られた混合種、つまりハイブリッド種であり、また私たち人間の原種はアダムでもイブでもない、一般にはアダムとイブの息子とされているセスであるとです。 Divine Truth One さんの許可を得て、ここにその説を皆さんに紹介できることを光栄に思います。広志林、浜山シティ、ジャパン。なぜ私、林広志がカインにこだわるかというとですね、ミケランジェロ・ブラノティの描いたカッシナの戦いの絵の中に次のような文言が隠し込まれていたからです。つまり救世主は聖書でいうところのカインであるとです。もしアダムとイブの息子がカインであるとするならば、アダムもイブも、つまりは作られた人間種ということになります。その人間種の間から生まれたカインは、さらにその貝の人間種ということになります。どうしてその人間種のカインが救世主になり得るか、なり得るかということなんですね。ですから私、林浩司は、カインはアダムとイブの、いわゆる一般に言われているような息子ではなくて、もっと神に近い、神であったというふうに考えていたわけです。それを裏付ける資料がですね、今度 Divine Truth One さんの論文の中から出てきましたので、 Divine Truth One さんの許可を得て、このような形で皆さんに紹介させていただくことにしました。つまり簡単に言えばですね、カインは、簡単に言ってますか、一般に言われているようにアダムとイブの息子ではないということです。さらにその上位の神に近い混合種であるということになります。そういうことであるならば、なぜ1500年後のイエスがカッシナの戦いの絵の中に775027という数字を隠し込んだかという、その理由も解読できるということになります。さらに言えば、その775027について、ミケランジェロ・バロノティ自身も気がついていなかったということになります。その証拠の一つが、システィーナ礼拝堂の
天井画の絵ということになります。一般にアダムの創造と言われている絵の中のアダムはアダムではありません。イエス・キリスト自身です。なぜならそのアダムの創造の絵の中に描かれているカインの顔と他の絵の中に描かれているカインの顔が一致していること、そしてあの、最後の審判の絵の中心に描かれているイエス・キリストの顔と一致していることです。つまりミケランジェロ自身もですね、アダムの創造の絵の中に描かれている神がアダムであると判断していること自体が、つまりはアダムとカインの区別もついていなかったということになります。つまりミケランジェロ自身もですね、カインが誰であるか知らないままああした絵を描いた、描かされた、あるいは描いてもらったということになるわけです。まあ、そういう一連の事実を並べて考えていきますと、ミケランジェロも775027という数字に気がついていなかった、イコール775027を書いたのはその上位の神ということになるわけです。もっと分かりやすく言えば、1500年後のイエスがミケランジェロという画家を使ってそのような伝言を、メッセージを未来の私たちに残したということになります。775027には私たち人間が無視することができない重要な意味が含まれているということになります。分かりやすく言えば、カインは神に近い存在であったということになります。そしてそれを裏付けてくれたのが今回の Divine Truth One さんの動画ということになります。もう一度最初から皆さんに説明します。まず775027について確認していただきたいと思います。ミケランジェロなる画家が描いたとされ、その後の画家たちが模写したと言われているのがこのカッシナの戦いの絵です。この絵の中には775027という数字が隠し込まれていました。で、それをユダヤのゲマトリアで解読すると、キリスト、ビブリカル、聖書のカインであるという意味になります。つまりこの絵をですね、そのまま解釈すると、救世主というのは聖書でいうところのカインだよという意味になるわけですが、そのここに書いてある文言はですね、当時の常識に真っ向から反するものだということです。救世主がカインである、つまりその当時はですね、1500年後のつまりルネッサンスの時代においては、カインというのはアダムとイブの子供ということになっています。ということになりますと、救世主はアダムとイブの、さらにそのカインの、つまりは混合種の神であるということになってしまいます。つまりそんなことをミケランジェロが書くわけがないわけです。となると、どうしてこの文言がこの絵の中に隠されていたかということになるわけです。そこで Divine Truth One さんからこんな動画が送られてきました。それによれば、カインは元はといえばハイブリッド種、ディヴァイン・トゥルース・ワンさんの意見によれば悪魔種であったということ、そしてセスこそが人間の原種であったというのです。で、一般に言われているようにアダムとイブがカインを設けたということになっているけれども、それはそうではないという意見ということになります。従来説によれば、アダムは人間ということになっているが、そうではないということです。つまりアダムはもともとは全ての人間、男とか女の区別なく全ての人間を代表していて、イブは実際にはハイブリッド種であるというわけです。もっと分かりやすく言えば、アダムは神であり、イブはその神から作られた人、ハイブリッド種ということになるわけです。で、もともとアダムという単語は聖書の中では男と女を含めた言葉として使われている。で、アダムは全ての人間を代表していると、創世記第1章の中ではエロヒムが全ての人間を創造したとあるということは、エロヒム自身がアダムを直接的に創造したということになるというわけです。一方、イブというのはもともとは女を意味するイシュシャーと読むのでしょうか、そのイシュシャーから生まれた言葉だというのです。イシュシャーは人間のあばら骨、つまり細胞とエイリアン種から作られた、つまり混合種であったということになるというわけです。で、一般に言われている主なる神というのは、つまりは真の神、エロヒムのことではなくて、ハヤハヤと呼んでいるヤーウェのことであり、
つまりは野獣の偽の神であるというわけです。イブがカインを設けたということについてはその通りということになるわけですけども、そのエホバ、つまりヤーウェがそれに関与した神であるという点からですね、ディヴァイントゥルースワンさんはエホバは真の神ではない、つまり野獣の神であるから、それから生まれたカインも野獣であるというふうに、まあ、ここではそのように結論付けておられるわけです。わかりやすく言えば、もともとアダムは最高位の神であるエロヒムに直接作られた人間であると、そのアダムと混合種のイブの間に生まれたのがカインということになるわけです。つまりカインは人間に最も近い神ということになるのではないでしょうか。また私はそのようにこの、Divine Truth One さんの動画を見ながら解釈しました。そこでこのことと、ミケランジェロ・ボロノティがカッシナの戦いの絵の中に書き込んだ775027、つまりキリストは聖書でいうところのカインであるという文言と重ね合わせてみると、カインはただの、まあ、つまりはアダムとイブの子供ではなかったということになるわけです。そのことをディヴァイン・トゥルース・ワンさんはさらにダメ押し的にこのように述べておられます。つまりここにベアという単語が使われているけれども、そのベアには助産婦の役割をしたという意味があって、聖書の中では産んだとは直接的には書いてないなどなど、話が分かりにくくなってきましたが、要するに聖書をですね、まあ、Divine Truth One さんのように精査して読んでみるとですね、まあ、繰り返しになりますけども、カインはアダムとイブの子供ではなかった、つまりそのように解釈すると無理が生ずるという、まあ、私の説と一致してくるということになります。私自身もカインはアダムとイブの子供ではなかったのではないかという説を最近発見したといいますか、取り上げるようになりました。それを裏付けてくださったのが Divine Truth One さんのこの動画ということになります。そしてそれを今日このように皆さんに紹介することにしました。そしてさらにここからが Divine Truth One さんの説ということになりますけども、イブが生んだ説こそがですね、私たち人間の大先祖、つまり原種ということになるというのです。まあ、これについては今後いろんな方面から精査してみたいと思いますが、要するに結論として言えることはですね、カインはただの、まあ、ただのという言い方もおかしいですけども、アダムとイブのただの子供ではなかったということです。また子供であるならば救世主にはなり得ないはずということにもなるわけです。つまり繰り返しになりますが、ミケランジェロ・ブラノティの描いたカッシナの絵の戦いの絵のにはですね、775027、つまり救世主は聖書でいうところのカインであるという文言と矛盾してきてしまうということになるわけです。アダムはエロヒムの作った人間、そしてそのアダムとイブの間に生まれたのがカインということになるわけです。そして、まあ、ディヴァイン・トゥルース・ワンさんはですね、そのアベルも人間ではなかったか、つまり最高位の人間ではなかったかと説いておられます。そして私たちが、まあ、人間のですね、先祖、大先祖と言われている、まあ、ルーツの根源にいるのがセスということになるというわけです。さらにディヴァイン・トゥルース・ワンさんはですね、結論の結論として人間種というのはですね、もともとは悪魔的な要素を持ったイブ、まあ、悪魔との混合種であるイブの間から生まれたセスが原点になっているから、この地球というのは、つまりは悪魔に支配された惑星であるというように、まあ、結論付けておられます。それについてはともかくもとしてですね、まあ、このような形でカインの謎解きについて聖書研究の立場からさらに一歩前に踏み出すことができました。Thank you very much, Mr. Divine Truth Wansan, for this information. Bye. Just have a think. In which way is a man on your left side?
talking to the man on your right side. I am Adam. Come closer to me, my father. Or, I am Jesus. Goodbye, my father. The answer is here in this video. And I am, or Hiroshi Hayashi is sure, you may say that the man on your left side is Jesus, and Jesus is talking to the man on your right side. I am Jesus. Goodbye, my father. 左の人物は右の人物に何と言っているのでしょうか。私はアダムです。こちらへ来てください、お父さんでしょうか。それとも、私はイエスです。さようなら、お父さんでしょうか。その答えはこの動画の中にありますが、左の人物はこう言っているのです。私はイエスです。さようなら、お父さんと繰り返します。私はイエスです。さようなら、お父さんと、それをこの動画の中で証拠を添えて証明します。広志林、HMS City, Japan。According to the official website of Vaticano, it explained about one of the most well-known frescoes in Cappella Sistina by Michelangelo Buonarroti, a fresco so-called The Creation of Adam as follows. The Creation of Adam is possibly the most famous of the chapel's frescoes.Like a touch with a finger, God gives life to Adam, made his likeness. It was painted around the year 1511, public domain. I, Hiroshi Hayashi, however, have got a quite different view and idea about this fresco, The Creation of Adam.バチカンの公式ホームページによれば、システィーナ礼拝堂の天井画のフレスコ画の一枚、つまりアダムの創造として最もよく知られている絵について、次のように説明しています。アダムの創造の絵は、その礼拝堂の中でも最も有名なフレスコ画である。神は自分に似せて作ったアダムに今まさに指を触れ、アダムに命を与えるところである。1511年頃の作品であるが、本当にそうでしょうか。私林浩司の解釈はこの解釈とは全く違ったものです。浩司林浜松市、ジャパン。この左に描かれている人物は、ローマンカトリックが説明するようなアダムではありません。イエス・キリスト自身です。その証明をこの動画の中でします。で、皆さんをカペラ・システィーナへ案内します。このシスティーナ礼拝堂の天井にその絵が描かれています。この天井画の中心部にそれが描かれています。矢印で囲んだ部分です。この絵について公式にはアダムの創造と説明されていますが、これはアダムの創造などというような生優しい絵ではありません。この絵の中には大変な秘密が隠されていました。で、
この Epoch Times 公式ホームページの中にそれが説明されています。この中心ですね、2人の人物が今指と指を合わせようとしているという絵ですが、本当にそうでしょうか。ポルトガル語の言語を日本語に翻訳してみました。ここが今日の最初のポイントですから、もう一度読んでみます。アダム創造の絵で、カペラ・システィーナでは最もよく知られた絵である。指を触れることで神は彼に似せて作ったアダムに生命を与えるところである。左がアダム、右が神、つまりエルシャダイということになりますが、この絵を見る限り、左のアダムは神に生命を与えられる前にすでに生きているかのように見えますが、それはともかくも左のアダムは、これはアダムではありません。イエス・キリスト自身です。その証明をこれからしてみたいと思います。では検証してみましょう。もう一度カペラ・システィーナの礼拝堂に戻ります。壁画を見てください。この中央に描かれている人物に注意してください。この人物ですね、まあ、神ということになるわけですけども、最後の審判をしている神ということになります。この中央に描かれている人物と、先ほどお見せしました天井画の方のこの人物と比較してみてください。アダムということになっていますが、これら2人は全く同じ人物です。顔の、まあ、見る角度が違いますから、やや違って見えるかもしれませんけども、細部を比較していきますと同じだということがわかります。顔というのは違いがないという点で同じと判断します。特にこの鼻ですね、そしてから鼻の穴の表現の仕方、そして髪の毛が縮れている様など、違いがないという点で、まあ、この2人は同じと見ます。角度が違ってもですね、顔は顔、同じ顔は同じ顔ということになります。ここを最初に出ますか、確認しておいてください。ではこの向かって左の人物は誰かということです。その謎を解く鍵が、その壁画自体の中に隠されていました。中央の人物を見てください。そしてその下に2人の人物が描かれています。この2人の人物の中に77という数字が隠し込まれていました。隠し文字です。一文字です。77です。注意深くご覧ください。そしてその77はカバラの非数学、つまりジュイシュゲマトリアによればキリストを意味します。ジュイシュゲマトリアです。この赤い枠で囲った部分に注意してください。拡大してみます。Christ Simple Gematria 77ですね。なあち77はキリストを意味します。つまりこの中央に描かれている人物はイエス・キリストということになります。 by 林博士発見です。もう一度確認してください。77ですね、キリストです。そして77はジュイッシュ・ゲマトリア、ユダヤのゲマトリア、分かりやすく言えば暗号によればキリストを意味します。つまりこのような形で1500年後のルネサンスの時代に現れたイエス・キリストはミケランジェロという操り人形芸術家を通して、ここに描かれているのはイエス・キリストであるということを示しました。それが私たち人間に対するメッセージということになります。そしてそれと同じ顔の人物を天井画のあのアダムの創造の絵の中に描きました。
左上が壁画、右が天井画ということになります。この二人の人物の顔は同じです。イコール左がキリストですから、右もキリストということになります。アダムなんかではありません。その証拠にもう一度この2枚の絵を見てください。ハンドジェスチャーに注意してください。ハンドジェスチャーです。中指と薬指がくっついています。注意深くご覧ください。つまりこれはシグナム・マラノ、マラノの手です。隠れユダヤ教徒のハンドジェスチャーということになります。ユダヤ教徒たちはキリスト教の迫害を逃れて、密かにキリスト教徒のふりをしながらユダヤ教を信仰しておりました。そのシンボル的なハンドジェスチャーがシグナム・マラノということになります。後のイエズス会、そしてその前後のイルミナティのハンドジェスチャーということになります。このような形で隠れユダヤ教徒たちは自分たちはユダヤ教徒であることを示しました。シグナム・マラノです。つまりここに描かれている神はアダムなんかではなくてイエス・キリスト自身であったということになります。が、左がイエス・キリストであるとするならば、ローマン・カトリックにとっては誠にもってまずい絵ということになります。つまりこれはイエス・キリストと神が指と指を合わせようとしているような絵ではなくて、その新約イエス・キリストと神が手と手を離してたもとを分かとうとしている絵ということになります。イエス・キリストと神が分かれようとしている絵ということになります。だから右の神の周囲の人物をもう一度よく見てください。ここには笑いもなければ喜びもない、どの顔も恐れ悲しみおののき、そして不安そうにイエス・キリストを眺めています。そして中央にいるエルシャダイと思われる神も何やら険しい表情をしています。これはキリストと神が指を合わせようとしているその瞬間の絵ではなくて、その新約イエス・キリストと神が別れようとしているその瞬間の絵ということになります。As Wikipedia English writes, Maranos now considered an offensive term for which the academic term Crypto-Jews substitutes were Jews living in
Iberia who converted or were forced to convert to Christianity yet continued to practice Judaism in secret. The term specifically refers to the accusation of crypto-Judaism, whereas the term converso was used for the wider population of Jewish converts to Catholicism, whether or not they secretly still practiced Jewish rites. The term Marano came into later use in 1492 with the Castilian Alhambra Decree, which outlawed the practice of Judaism in Spain and required all remaining Jews to convert or leave. By then, the large majority of Jews in Spain had converted to Catholicism and conventos numbered hundreds of thousands. They remained under the watchful eye of the Spanish Inquisition, subject to suspicions of secret practice of Judaism by former Catholics, also known as Maranism. キリスト教の迫害を恐れ、表向きはキリスト教徒のふりをしていたユダヤ教徒をマラーノと呼んでいました。つまりマラーノというのは隠れユダヤ教徒の別子語でした。現在のスペインとポルトガル、つまりイベリア半島を中心に1492年頃には数十万人のそのマラノがいたと言われています。マラノ教としても知られていますが、そのマラノを象徴するハンドジェスチャーがシグナムマラノということになります。中指と薬指をくっつけたハンドサインを言います。ミケランジェロあるいはシェイクスピアをはじめとして中世の多くの芸術家たちがそのマラノでした。またそのハンドサインはその後のイエズス会イルミナティのハンドサインとしても使われるようになりました。マリア教徒化したローマンカトリックに対してイエスを中心とする、繰り返します、イエスを中心とする、つまりはイエスの復権を目指した宗教団体と理解すると分かりやすいかもしれません。ちなみにイエズス会というのはイエスの仲間の会という意味です。現在のフランシスコ法王はそのイエズス会出身の法王ですが、歴代始まって以来のイエズス会出身の法王ということになりますが、流れからするとまさにありえない法王ということになりますが、これは余計なことです。広し林ハーママスリージャパン。According to Wikipedia, it writes that Marano as follows. The term of Marano originally stands for a sort of a disparaging word which means Jew who converted to Christianity in order to avoid persecution but continued to practice their religion secretly. Signum Marano or Maran's hand,is it hand gesture of the Marano, though it is now widely used as a symbolic hand signature of justice.
マラノという言葉は、もともとは迫害を逃れるため、キリスト教に改宗したユダヤ人を意味する別紙語として使われていました。そうしたユダヤ人は、キリスト教徒のふりをしながら、密かにユダヤ教を信仰していました。マラノの手は、現在、正義を意味するハンドジェスチャーとしても広く使われていますが、もともとはシグナムマラノ、つまりそのマラノであることを示すハンドサインということになります。広島市浜松市ジャパン。現在、マナヌスの手は、イルミナティ、もしくはイエズス会のシンボル的なハンドジェスチャーとして広く使われています。これがイエズス会の紋章です。中央に IHS と書かれ、周りを太陽の模様が取り囲んでいます。この IHS の意味について、イエズス会のホームページは、これは救いの人イエスの略称であると説明しています。つまり、3文字の頭文字を取って並べたのが IHS であるとです。まあ、他にもいろいろな説があります。ギリシャ語でイエス、IES の E がですね、H に変わったものだと説明する人もいます。あるいは、この文字そのものにですね、意味があって、それは、この印によって何時は勝利を得んと、を意味すると説明する人もいます。あるいは、この十字架に救いありを意味すると説く人もいます。まあ、いろんな説があるということは定説がないということですね。で、現在の法王は、その、イエズス会の出身です。フランシス法王です。そのフランシス法王の紋章が一番上です。で、この紋章をよく見ますと、これは、ローマンカトリックの紋章に、イエズス会の紋章を加えたものであることがわかります。これが、カトリック、ローマンカトリックの紋章です。それに、イエズス会の紋章を加えて、そして、中央のフランシス法王の紋章になったというわけです。で、このフランシス法王の紋章に注意していただきたいと思います。青い部分です。その左下に、八方向に伸びる星が描かれています。これはローマンカトリックの方では、マリアを意味する、マリアを象徴する文様だと説明しています。で、しかしこの八方向に伸びる星ということになりますと、バウンダリストも見るまでもなく、これはイナンナ・イシュタールの紋章です。シュメルではイナンナ、バビロニアではイシュタールと呼ばれていました。その中央、最上部に、まあ、君臨するのが女神中の女神、すなわちイナンナ・イシュタールということになります。なおち、このような形で計らずも、マリア、キリスト教で言うマリアというのは、イナンナ・イシュタールであるということを、まあ、フランシス法王は示したということになります。が、それだけではありません。この上の部分を見ていただきますと、ここに太陽の文様が書いてあります、太陽ですね。太陽といえば、シャーマッシュです。サンゴードです。このバウンダリーストーンでは、中央、やや右下にあります。これが、シャーマッシュです。イシュタールの兄弟と言われています。ここに太陽の紋章が書かれています。つまり、このような形でですね、イシュタールとシャーマッシュが組んでキリスト教を立ち上げたという私の説を裏付ける形になりました。シャーマッシュですね。ギリシャ神話名ではヘリオスです。チタン族ですね。で、オリンピアに負けてその座をアポロンに譲ります。まあ、ともかくも、このような形で、イシュタールとシャーマッシュがここに出てくるわけです。それが、図らずも、フランシス法王の紋章の中に描き込まれていたということになります。なあち、ここで注意していただきたいことはですね、この IHS の言葉の、まあ、文字の意味については定説がないです。が、こういうことも考えられるわけですね。I はイシュタールの頭文字。そして S はシャーマッシュの頭文字ということになります。なあち、まあ、このような形でですね、IHS は、すなわち、シュタールとシャーマッシュを表しているということになります。イエズス会の紋章にそれが使われているということになります。これ重要な、大変重要な意味を持つわけですね。すなわち、イシュタール、イナンナですね。日本と大変関係の深いイナンナです。そして、シャーマッシュ、ウツですね。それが、まあ、このような、もう、イエズス会の紋章の中に、その頭文字が並んでいるということになります。イシュタール、すなわち、ヘブライ名はマリアです。シャーマッシュですね。ギリシャ神話名はヘリオスです。そして、マリアとイエスの正体は、イシュタールとシャーマッシュであることを、このような形で、まあ、証明したということになります。それをしていたのが、
言うまでもなく、ミケランジェロということになります。ミケランジェロは、この事実を知っていたと、私、林浩司は判断しています。で、ミケランジェロに話をつなげていきます。ミケランジェロ・ブラノティは、最初に、まあ、言いますかね、このピエタ像を、歴史の中でも、まあ、最高傑作と言われているこのピエタ像を彫刻します。その向かって左側、マリアの右手を見てください。中指と薬指がくっついてますね。つまり、このような形でミケランジェロは自分がマラの、つまり隠れユダヤ教徒であったことを示したということになります。まあ、イルミナティのメンバーであったことを示していることにもなります。まあ、まだこの頃ね、イエズス会は生まれていませんので、このピエタ像ができてから35年後にイエズス会は発足しますから、考え方によってはですね、イルミナティが前身となって、その後、その精神を受け継いで、イエズス会が生まれたとも考えられます。まあ、これがイエズス会の、修道士の絵ですけども、中指と薬指がくっついている点に注意してください。まあ、このような形で、イエズス会のメンバーは自分たちの存在を誇示したということになります。まあ、それと同じハンドジェスチャーをですね、ピエタ像のマリアもしているということです。で、これはザベル、フランシスコ・ザベルですけども、やはり中指と薬指がくっついていますよね。まあ、このような形で日本とも大変深い関係があるということです。まあ、35年後にね、イエズス会が生まれますので、ピエタ像ができた時にはまだイエズス会はなかったということになるわけです。で、この情報はイタリア在住の協力者であるニコ・ジェルズさんからいただきました。もともとイエズス会というのはですね、ここにもありますように、イエスの仲間という意味だそうです。あるいはイエスの会ということになります。まあ、当時、ローマンカトリックはマリア教と変身していましたからね。イスタール、すなわちイースターとなったわけですね。名前を変えたわけです。下が、マラナスの手です。まあ、現在はこの中指と薬指を曲げて使っています。現在のローマ法王の手を中部からご覧ください。まさしく、マラヌスの手をしています。なあ、こういう形で、私は隠れユダヤ教徒であることを示しているわけです。マラヌスの手です。まあ、これはまあ、皆さん、昔はですね、隠れユダヤ教徒のシンボル的なハンドジェスチャーとして使っていました。まあ、そうした迫害の中からですね、正義という言葉が生まれました。現在、このハンドジェスチャーは、V サインとしても使われています。と同時に、このシンボルマークは、正義、ジャスティスの、ジャスティスを意味するシンボルマークとしても使われています。世界中の指導者たちも使っています。マナヌスの手です。日本の政治家、それから皇族もこのハンドジェスチャーを使っています。まさしく正義を表すシンボルマークということになります。で、結論ということになりますけども、ピエタ像ですね。そして、ピエタ像のマリアはですね、そのマナヌスの手をして今、ハンドジェスチャーを作っています。注意深くご覧ください。イエスの会ということになります。まあ、この今までの話を総合していきますとですね、1500年後にイエスは復活したということになります。そして現在の今も私たちのそばにいるという可能性が大変強くなったということです。まあ、そうした証拠がこういったところに残っているわけですね。そしてミケランジェロはこのような絵を描き残しています。神聖な礼拝堂の壁画です。He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders and wonders of his love.Love.
According to the official website of Vaticano, it explained about one of the most well-known frescoes in Cappella Sistina by Michelangelo Buonarroti, a fresco so-called The Creation of Adam, as follows.The Creation of Adam is possibly the most famous of the chapel's frescoes. Like a touch with a finger, God gives life to Adam, made his likeness. It was painted around the year 1511, public domain. I, Hiroshi Hayashi, however, have got a quite different view and idea about this fresco, The Creation of Adam. バチカンの公式ホームページによれば、システィーナ礼拝堂の天井画のフレスコ画の一枚、つまりアダムの創造として最もよく知られている絵について次のように説明しています。アダムの創造の絵は、その礼拝堂の中でも最も有名なフレスコ画である。神は自分に似せて作ったアダムに、今まさに指を触れ、アダムに命を与えるところである。1511年頃の作品である。が本当にそうでしょうか。私林博氏の解釈はこの解釈とは全く違ったものです。広志林浜松セリージャパン。この左に描かれている人物はローマンカトリックが説明するようなアダムではありません。イエス・キリスト自身です。その証明をこの動画の中でします。で、皆さんをカペラ・システィーナへ案内します。このシスティーナ礼拝堂の天井にその絵が描かれています。この天井画の中心部にそれが描かれています。矢印で囲んだ部分です。この絵について公式にはアダムの創造と説明されていますが、これはアダムの創造などというような生優しい絵ではありません。この絵の中には大変な秘密が隠されていました。で、このエポックタイムズ公式ホームページの中にそれが説明されています。この中心ですね、2人の人物が今指と指を合わせようとしているという絵ですが、本当にそうでしょうか。ポルトガル語の言語を日本語に翻訳してみました。ここが今日の最初のポイントですから、もう一度読んでみます。アダム創造の絵で、カペラ・システィーナでは最もよく知られた絵である。指を触れることで、神は彼に似せて作ったアダムに生命を与えるところである。と。左がアダム、右が神。つまりエルシャダイということになります。が、この絵を見る限り、左のアダムは神に生命を与えられる前にすでに生きているかのように見えます。が、それはともかくも左のアダムはこれはアダムではありません。イエス・キリスト自身です。その証明をこれからしてみたいと思います。
では検証してみましょう。もう一度カペラ・システィーナの礼拝堂に戻ります。壁画を見てください。この中央に描かれている人物に注意してください。この人物ですね、まあ、神ということになるわけですけども、最後の審判をしている神ということになります。この中央に描かれている人物と、先ほどお見せしました天井画の方のこの人物と比較してみてください。アダムということになっていますが、これら二人は全く同じ人物です。顔の、まあ、見る角度が違いますから、やや違って見えるかもしれませんけども、細部を比較していきますと同じだということがわかります。顔というのは違いがないという点で同じと判断します。特にこの鼻ですね、そしてから鼻の穴の表現の仕方、そして髪の毛が縮れている様など、違いがないという点で、まあ、この二人は同じと見ます。角度が違ってもですね、顔は顔、同じ顔は同じ顔ということになります。ここを最初に出ますか、確認しておいてください。ではこの向かって左の人物は誰かということです。その謎を解く鍵が、その壁画自体の中に隠されていました。中央の人物を見てください。そしてその下に二人の人物が描かれています。この二人の人物の中に77という数字が隠し込まれていました。隠し文字です。一文字です。77です。注意深くご覧ください。そしてその77はカバラの非数学、つまり十一種ゲマトリアによればキリストを意味します。十一種ゲマトリアです。この赤い枠で囲った部分に注意してください。拡大してみます。 Christ Simple Gematria 77ですね。なあち77はキリストを意味します。つまりこの中央に描かれている人物はイエス・キリストということになります。 by 林博士発見です。もう一度確認してください。77ですね。キリストです。そして77は十一種ゲマトリア、ユダヤのゲマトリア、分かりやすく言えば暗号によればキリストを意味します。つまりこのような形で1500年後のルネサンスの時代に現れたイエス・キリストはミケランジェロという操り人形芸術家を通して、ここに描かれているのはイエス・キリストであるということを示しました。それが私たち人間に対するメッセージということになります。そしてそれと同じ顔の人物を天井画のあのアダムの創造の絵の中に描きました。左上が壁画、右が天井画ということになります。この二人の人物の顔は同じです。イコール左がキリストですから、右もキリストということになります。アダムなんかではありません。その証拠にもう一度この2枚の絵を見てください。ハンドジェスチャーに注意してください。ハンドジェスチャーです。中指と薬指がくっついています。注意深くご覧ください。つまりこれはシグナム・マラノ、マラノの手です。隠れユダヤ教徒のハンドジェスチャーということになります。ユダヤ教徒たちはキリスト教の迫害を逃れて、密かにキリスト教徒のふりをしながらユダヤ教を信仰しておりました。そのシンボル的なハンドジェスチャーがシグナム・マラノということになります。後のイエズス会、そしてその前後のイルミナティのハンドジェスチャーということになります。このような形で隠れユダヤ教徒たちは自分たちはユダヤ教徒であることを示しました。シグナム・マラノです。つまりここに描かれている神はアダムなんかではなくてイエス・キリスト自身であったということになります。が
左がイエス・キリストであるとするならば、ローマンカトリックにとっては誠にもってまずい絵ということになります。つまりこれはイエス・キリストと神が指と指を合わせようとしているような絵ではなくて、その新約イエス・キリストと神が手と手を離してたもとを分かとうとしている絵ということになります。イエス・キリストと神が別れようとしている絵ということになります。だから右の神の周囲の人物をもう一度よく見てください。ここには笑いもなければ喜びもない、どの顔も恐れ悲しみおののき、そして不安そうにイエス・キリストを眺めています。そして中央にいるエルシャダイと思われる神も何やら険しい表情をしています。これはキリストと神が指を合わせようとしているその瞬間の絵ではなくて、その新約イエス・キリストと神が別れようとしているその瞬間の絵ということになります。